こんにちは。先生、こんにちは。私、岡田康と申します。毎度ご愛読ありがとうございます。またご視聴ありがとうございます。今日は映画監督の、川監督をお招きしております。はい、どうも、香川です。はい、先生、お招きに預かりまして、本当にありがとうございます。わざわざお越しいただきまして、はい、ありがとうございます。はい、川監督は私がブロックチェーン の、はい、実装格付け協会の代表をしている関係がありまして、はいはい、今後ビットコイン物語を、はい、ビットコインストーリーですね、ストーリーを作りになられるということをお聞きしまして、はい、今回お招きいたしました。はい、はい、どうもありがとうございます。はい、それでは川監督はいろんな芸術面とか、はい、いろんな面を、はい、活躍されていて、いろんなことをされてるんですけども、はい、まだちょっと川監督自身からちょっと自己紹介をしていただければと思います。はい、私はですね、大学を卒業すると同時に精神病院入院すごいあれですねそして、30年間のリハビリを経て、アート活動に、進むんですね。おすごいあれですね。はい、まあその時のアート活動っていうのは絵画、うん、コンピューターグラフィックスを使って、絵を描くという。なるほど。それで、2015年に、韓国の、朝鮮日本本社のギャラリーで飾られることが皮切りで、その後、16年、ちょっとそこの年代忘れましたけども、新国立美術館という六本木の、はいはい、美術館で、2点ほど、1回で2点 100% でした。すごいですね。しました。すごいです。やっぱり才能があって、まあ父親が芸術家で、絵描きだったので、はい、ただやっぱりなんかあれですね、コンピューターを使われて、はい、父親はね、油絵のドローイングなんですけども、僕は父親に反発して一切勉強しない美術大学に行かなかったので。なるほど。ただやっぱりセンスはやっぱりこう環境で、ね、そうですね、はい、その点でそのまあ後年その絵は描きたいなと思ってたんですけども、ツールが分かんなかった。なるほど。はい、スキルもなかった。なるほど。それでコンピューターを選ばれた。はい、はい、ところがコンピューター、おこれいけるじゃん。なるほど。これで絵描けばいいじゃん。ああ、それでコンピューターも詳しいわけですねそうです。まあ僕も専門家に、コンピューターは専門家なんですけど、はい、お詳しいのでちょっと驚きをして、はい、芸術家の方でもこういう方が詳しい。まあどっちかっていうと、学生の時に文化系じゃなくて理科系にしたかったから、うちが貧乏だったんで、まあ大学の免状だけどれやっていう方で行ったんで。なるほど。あとすごいのあれですね、なんかメンタルがやっぱり大変で、病的なあれで30年間もいろいろ苦労されたということで、はいはい、いやちょっと驚きました。自分はちょっともうなかなかこう立ち会うの大変かなと思うんですけども。いやでも先生だってその津波の時の、まあそうですね、すごいショックだと思いますけども、うん、確かに真っ白になりましたね。でしょ。真っ白になってしばらくうつうつとしてましたね、やっぱり、うん、どうやってなんかこう両親がいなくなる、いや立ち上がるって、あれから立ち上がるっての、うん、本当大変だと思いますよ、うん、まあそういうわけでね、その僕はまあ先生とまあ偶然知り合ったんですけど、 そうですね、そのクラウドファンディングをやりたかったんですよ、ね、そうですね、お金を映画の資金を集めたかったんで、はい、それたまたまそうです。私もちょっとコンサルをやって、はい、香川監督の話を聞いて、正直一応私もちょっとどうなのかなって一人で思ったところが、いやいやもう最初はもうそっけなくいやダメだよとか言われちゃったんでああそうかと思って、じゃあもう諦めようと思って、ね、難しいかなっていうところがあってそうですよね最初ね、ああじゃあもうこれはもう僕切り替え早いんで、じゃあもういいやと思って、じゃあまあ別の話しようと、ね、そういう話でね。それでまあ先生がね、その格付け会社ビットコインの格付け会社の代表だって、あ僕もビットコイン、そうちょっと次の映画じゃね、次の映画にしたいなと思ってて興味があったんでね、そうですね、その話を したら今度はいやそれでクラウドファンディングやるよって話になっちゃったんでそうね、それはちょっと私もやっぱりなんかこのお客様に今日共感していただくような、はいはい、とか、はい、クラウドファンディングやっぱファン作りなんで、はい、そこで言うと多分
ビットコインの話昔出たけどあれどうなったんだろうなって気になってる方結構いらっしゃるかなっていうのもあって、これはなんかあのクラウドファンディングの共感も得れる案件ではないかと。もう僕としてはそのビットリージョンで20ビット持ってたのその時200万だったんで、4000万パイにしたっていう私も似たような状況です。そこから貧乏が続き始めたっていうね。あれなんで、ただまあビットコインっていうのは面白いんで、やっぱりね、そのそこに集まる人間模様とか、 そうですね、それから世界のね情勢とかがその映画の中に盛り込めたらいいなと思って、ね、そうです。私自身もあとそのおっしゃるとおりで、その盛り込めたらと思うし、まあ、日本人の名前が、はい、サトシ・ナカモトっていう人がどんな人なのかなっていうところを、まあ、皆さんにちょっと知ってもらいたいし、謎の人なんですけど、はいはい、それもちょっとストーリー入れたら面白いかもしれないですね。そういうふうに思いました、うん、まあ、とにかくそういうわけで、その、まあ、ビットコインがすごい興味があって、はい、うん、まあ、あのしくじってね4000万パーにしましたけどビットリージョンも、はい、それでもなお諦めずにこの D9 なんていうのをやりました。なるほど。そしたらカルロスっていうのがまた逃げてこれまたすごいですね。まあそんな感じで、あの懲りずになんか塀の中の懲りずな面々じゃないですけど懲りずにやってますけど。すごいですね。先生も D9 やったんですか。私 D9、 そうだ、 D9 あれですね、D9 のやつはだから、あのそのポートフォリオ関係の例の DI も入ってるやつをやって、はい、あ、まあ、なかなか痛い目に遭いましたけど。まあそれでもなんとか生きてるんだな。いや、ここに言うとあれだけど、だから実装格付けというのは、まあ、痛い目に遭ったからちょっとみんなが同じように見合ってるだろうというので格付けとかちゃんとやったりして。そうですよね、それいいアイデアだ。なぜかって言ったら、例えばね、いっぱいビットコインの関係があるわけですよね、うんうん、そうです。それをどうやってね、信用権の見つけようかとかね、そうそう、儲けようかとか思うわけじゃないですか。そう、その通りだと思った。私もだからそれで結局ある意味でこうそこでの投資は失敗してるんですけど、うん、いや転んでもただで起きちゃいけないと思って、うん、そこで考えたのがあれですね。でよくあのもうビットコインやめるわって言ってやめる人結構多いけど、逆に突っ込んじゃったらもうやめなくなっちゃう。やめるとやめたらだってそこで方向的にやっぱりこう、うん、こっちの方向に動いてるのは間違いないっていう直感が働いてる、うん、いや僕もそう思いますよ、うん、ここで諦めたら全部今までのスキルパーだなって思うんで、うん、まあね、それなりにお金なくなっちゃってるからあれですけど、そうですね、でもちょこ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 やればまだ面白いなと思いますよ、うん、おっしゃる通りだと思うし、うん、そのブロックチェーン技術自身はまあ少なくとも普及していくだろうというふうに思ってますので、はい、まあ本当にそれでね、例えば映画の資金が生まれたら嬉しいし、その今回の場合はそのビットコインの、内容でね、まあ4話ぐらいは作ろうかと思ってますけど、ね、それは楽しみ。映画を作りたいなと思ってるんですよ、ね。ところでそうなるとね、うん、あの今あの香川監督が取り組められているのは実はビットコインではなくて、うん、あのまあ新作のいろいろ考えられるけれども、はい、この前あの国際的な賞を、はい、ファイナリストに入られたっていうので、はいはい、一応、インドの、タゴール、国際フィルムフェスティバルで、評論家賞、はい、それはアワードですね、はい、でその他にスウェーデンのフィルムアワーズっていうのでファイナルまで残りました。そう、はい、で今まだ審査中なんですけど、コスモ、国際フィルムフェスティバルかな、それもインドなんですけども、はい、それが今ファイナルに残ってると思います、はいはい、特にあれですね、インドは映画のレベルも高いですし、そうですね、ボリュームなんてのもありますし、うん、まあ、正直言ってルーキーってこと、はい、いやいや僕はルーキー、ルーキーですね、はい、深夜でルーキーで、はい、深夜ルーキーで、深夜ルーキーでワッとショーに入るって、はい、すごいですよね。考え、我々はちょっと考えない。いやでも逆に言うと僕って子供の頃からそういう穴狙いないんだだからビットコインなんかもやるんだよ。センスはやっぱすごいなと、こう普通の人がやらないところでパッといくという、はいはい、まあとにかく何でもやってみようっていう人間なんで、はい、ただ一つ言えることはやっぱり確率的なことも考えるとね、うん、その例えば最初の海外にしてもやっぱりその入選するような前提を考えつつやらなきゃならない、むやみやたらにやってるわけじゃない。なるほど、うん、
それが作品があるんですよ。例えばここ美智子とか、はい、あのでもその辺も考えてそうですね。それもその自分でシナリオを書いて、まあ他の人にもお手伝いしてもらってますけども、自分で書いてそれで今度はクオリティを上げていくわけですよね、だんだん、はいはいはい、その段階でいろんな人たちにお世話になるわけですよね。なるほど。私もちょっと映画のこう制作とかにちょっと、うん、出さったことがなかったんで、うんうん、いや一つはこれから、あの金銭面の方でも、あのぜひお願いします。資金面の方ぜひ、はい、あとビットコインのストーリーの方ストーリーの方言ったらちょっとあの監修っていうか、うん、ちょっと生意気なんですけども、監修もいや監修してもらいたいぐらいです、ね、あのそれはねやっぱり歴史とかそういうのがあるし、はい、それからそのやっぱり僕の知らない人たちを知ってると思うんですよね、創始者の頃のね、はい、早々期の頃そういう人たちのインタビューもしてみたい。そうですね、はい、ぜひ特に日本のあたりの、はい、そういういろんな、多分私が自分がミスタービットコインだと言ってる人はたくさんいらっしゃると思うので、はいはい、いやもうそういうストーリーはあのもうある程度筋が来てるんですけど、はい、まあ例えば日本の中でビットコイン七人衆とかキングオブビットコインとか、ね、そういう人たちのイメージまでキャラクターもあるんで、なるほど、まあ、これちょっとこれをご覧になってからいらっしゃるかもしれないけど、多分あのその自分だと思われる方は多分インタビューに来ると言いますのでその時にはよろしくお願いします。まあ、まあ、うん、でかあとそうですね、現在そのあれですね、出されている映画のこう見どころっていうか、はいはい、とどういうような、まあさっきもプロフィールの中で言いましたけども、精神病院に入ってるんですね、はいはい、でまあその美智子っていう話は精神病院の話なんですけども、事実をもとにしてちょっとフィクションにし、ノンフィクションじゃないフィクションにしてあるんで、それは僕と女房の話なんですね。おお、まあ女房と僕はあの精神病院で知り合って結婚したんで、へえ、そうだったんですね。なるほど。まあそれの話をちょっと変えて、あとはインドの支援を今やってるんですね、僕は。はい、なんか写真が、はい、ラジャスタンの拝見しましたけど、はい、それをやっぱりインドの人たちの応援も兼ねて、やっぱりその映画に出演して、あの出して、それでその映画を盛り上げようという形。なるほど、はい、そういうような、いろんなマルチのそういう、こう組み合わせを考えてやってる。なるほど。あのインドのあれですね、まあだからその最後にそのまあ、スカガワっていう人間がインド に子供たちを助けに旅立つわけなんですけども、 そこでやっぱり本当の話なんでね。なるほど。私は実際いて、実際そのあれですね、写真で拝見しましたけど、はいはい、子供たちがいて、はい、黒板を配ってたから、そうね、ありましたね、いろいろこう子供たちとの交流とかもあって、はい、うん、まあそこもやりたい。これからだからあの後にもまあこの映画が、まあ、人知らなくても続けますけど、続編は4つぐらいありますから。なるほど。はい、やろうと思ってます。なるほど。それにやっぱりあの資金も必要。なるほど。ぜひよろしくお願いします。私もちょっと周りの人にちょっと働きかけるようにしたいと思います、はい、うん、そうですね、まあ、本日はどうも、はい、お忙しい中でございます、はい、でちょっと多少捨ててると思う、次回ちょっと、まあ、同じこの番組の講演でちょっとビットコインのヒストリーに、あのストーリーに興味が少しある方もいらっしゃるかと思いますので、川監督ちょっとそこら辺の大雑把だとかちょっと今考えているこういうこととかについてお話しいただきたいと思いますので、はいはい、映画のビットコインストーリーについての話ですね。はい、わかりました。について、まあ、はい、お話しいただく機会を設けます、はいはい。本日はどうもありがとうございました。川さん、お疲れ様でした。はい。